台風が来る前にチェックするポイント3つ紹介します。外壁に破損がないか確認し、台風が来る前に修繕しましょう。雨どいも破損がないか確認しましょう。風で煽られないよう自転車カバーを外し、事前に倒しておきましょう。事前にチェックして台風に備えましょう。みんなで生き延びるんだ。100年防災社